番目取れたらしい。使わない。
す
全力で出よう。いける？全力で受けた方が余計しんどい。人だかりで。終わったら全力で抜けようって言うけど、ちょっと待った方がマシなんちゃう。あれ？これはどういうこと？絶対飲まれたから。綺麗に見えた。見える。でかいぞ。でかい、でかい。すげえな。ちょうど今、煙が流れてる。煙、あ、そう、煙の流れって。いや、流れがなかったからな。だんだん煙にそう。あ、そういうこと？花火が上がってくる。なんか左でこっちだよ。
ンチュキ明けの祭りの初日の前日がうちらの結婚式やって、その後めっちゃ仲良いマレー系がめっちゃパーティーしてでかっ。いや、そうでもないで。ここまで入れてる。向こうでの対岸とか向こうはでもほんま綺麗ですよ。場所あ、もそう気がないからね。ちょっと遠い。ずってあっちは何駅？重曹がつかむ。みんな重曹降りるよな。俺も昔重曹やった。重曹めっちゃ混んだ帰り。あっちもう今チケットないと入られへん。あ、そうなんや。あれは多分向こうの立教したぐらいとかじゃん。そうそうそう。もうほとんど視界が悪いから。僕はもう全部お金がいる。ひろあきさんお金出した？出してるよ。一番上取ったみたいな。一番上。一番見晴らしすごいな。こっちの方が花火は近いと思う。ね、花火近いとこめっちゃ高いで。こういうとこ慣れてきたんじゃん。前ずっと耳せきしてそう、やばかった。前は想定以上やったから、今回はなんか一回経験してるから大丈夫かも。これがいいんやんか、花火大会。でも人生で初めてこれ見たらちょっとびっくりした最初は。
流れてるな。
後ねずっと光ってるのねこれ。あれ下が光ってんじゃん。ああそういうことか。あれが向こうですか。フィナーレ見るよ。当然見るよ。今からフィナーレ？いやまだ35分ぐらいちゃうかな。そう
然ちゃう。こんなもんじゃないよ。こんなもんじゃないよ。確かになんか耳がつるそう。伊藤さんに後で写真撮っても俺もう写真ダメよ、センスないことが苦手。今からやりますよみたいな感じが。